タック専任講師の佐藤です。私の講義の特徴は、合格に必要な知識のみを問題を解ける形で皆さんに伝えるのが特徴となります。そして講義では、例えばこちらですね、これ都市計画法の、都市計画区域だとかっていうこの区域の図になるんですけども、このような図をですね、板書して皆さんにイメージをさせます。で、このイメージをですね、しっかり頭の中に叩き込んでいただいて、自宅に戻った時にこのイメージが思い出せるような講義、これを展開しております。そしてまた、私の講義では皆さんにお渡ししているこの基本テキストですね、これのみを使ってですね、合格に導いてまいります。このテキストをフル活用することによって、とにかく合格する知識、これをつけてですね、一緒に頑張っていきましょう。もちろんですね、わからないことに関しては講義後に質問どんどんしていただいて構いません。とにかく私の講義に来てください。一緒に頑張っていきましょう。